はい、皆さんこんにちは、こんばんは。ですね、この間ね、スリーピーっていうところでこのやつ買ってきました。前にココグルメの動画でひっそりとね、こっそりとしれっと登場したんですけども、こんなやつなんですね。ワンちゃんとか猫ちゃんのフードあげる時のこの器なんですけども、ここにねスマホを入れることができてまして、で食べてる様子をね下から覗けるっていうやつなんですよ。なんか最近これ流行ってんのかわかんないんですけど、これスリーピーでしょ。でスリーコインズにもねもう似たようなやつあったんですよ。でそれを知らなかったんで、この僕はスリーピーで買ったんですけど、買ってすぐにスリーコインズ行ったら同じようなあったから、なんじゃりと思ってね。でまあでもこっちの方がね耳がついてますでしょ、だからちょっとこっちの方が可愛いんちゃうんって思ってはいますけど、はい。これがね登場するまではなんか僕自力で自作してね、なんか100均でいろんなもん買ってきて、でどうにかこうにかして下からこう覗き込むような状態にしてましたけども、まあ、これがあったらね簡単にできちゃいますよね。皆さんもよかったらねちょっと覗いてみてくださいね。はい、ということで、まろみちゃんのご飯入れていきましょうか。よいしょ。この間ねココグルメの下からアングルはまあ撮りましたんで、今日はココグルメじゃないフードでいきましょうかね。おー危ない。栄養としますよね。最近ねまろみちゃんちょびっとだけダイエットしようと思って、ほんの気持ちご飯少なくしてます。これであれ？動いたかな？あったあったあった、ママが出してくれてたわ。このチュールもねなんか世間にぎわしてますけど、どうでしょうね皆さん、揚げ続けてますか？ちょっと不安な気持ちはね多少ありますけど、かといってこれに変わるものがないですからね。これがないともうまろみちゃん薬飲んでくれませんのでね。よいしょ。朝はこれと、よいしょ、はい、はい、完成。じゃあちょっとねママのスマホを借りて、勝手に手に借りてこれで撮りましょう。ちょうどこんな感じでね、こんな感じでなるべく円の中心にレンズが来るようにと。今日はねこの広角レンズで撮りますんで、これなんですね。はい、これが真ん中ら辺に来るように。いつもねこれうまくいかないんですよ。こんなもんでいいかな。でこれをガチャンとやって、ちょっと片手で難しいんですけど、ちょっと待ってください。これをねキュッと押し込んだらしっかりはまりますんでね、乗せるだけじゃあれですけど、キュッとパコッとねはまりますんで。でこっちはお水を入れましょう。これね斜めになるからね、お水あんまり入れすぎたらねこぼれるんですよあんまり入れないでくださいね。はい、じゃあこれで準備できましたんで行きましょう。まろみ、ご飯食べようか。おいで。よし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 、ちょっと待ってよ。ちょっと待ってよ。まろちゃんのむしゃむしゃ音を取らせてな。ここに。よいしょ。まーちゃん、まーちゃん。はい、まろちゃん。よし。
食べた。お水飲みや。おお。パコッとはまってなかったか。ごめんね、まるちゃん。はい、はめました。ね、こうやってはめてなかったらこんなことになっちゃいますんで。お水はええの。どこ行きよ。あ、うんこか。うんこ、うんこ、待ってよ。待ってくれんねん、こうやってな、まろみ。あ、ティッシュないぞ。これか。はい、まるちゃん。どこ行く。どこであんの。はい、しし。どこ。どこ。どこで行く。ここか。どこや。どこ行くね。うん、うん、外の景色見守ってな。お日さんに向かってうんこしような。おっと、危ないね。どこ行く。ちょっと、アラちゃん、お尻ちょんちょんするで。ちょんちょんちょん、はい、といて、向こうへといて。はい、そんな感じでね、ちょっと今日はね、このスリーピーで買ったフードボールっていうんですかね、これちょっと紹介してみました。あ、そっちで水飲む。まるちゃん、まるちゃん、こっちにも水あんねんで。ここ、ここ、ここ、これ、これもお水やで。それはいいや。お、はい、じゃあよかったらね、高評価とかチャンネル登録とかお願いします。うん、階段の上にママおるな。じゃあ登ってみ、行ってみ。まるみ、行け、行け、行けで、上がっていいよ、行け。おお、いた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 。はい、ちょっとね、あのホームセンターでトマト買ってきました。ちょっとうまいことできるか分かりませんけども、苗をね2つ買ってきたんですけど、なんか思ったよりよけ土とか、うん、プランターの大きさがいるみたいで、これをね2つ買ってきました。これぐらいいりますよということやったんでね、あれでしょ、とりあえずこれぶち込んで、うん、苗入れるだけやんな。なんかこれ最初はいいんじゃないって言うとったもんな、うんうんうん、じゃあまあ早速やるか。まるちゃん、まるちゃん、やめよ、まるちゃん、おいで。うん、まるみ、こっちおいで、これ、うん、じゃあやっていきましょう。うわ、こんなんなんや。うわ、すごい柔らかい。ドンと入れたらいい。ドンと入れる。どれぐらい。全部入れるんじゃ。めちゃめちゃ柔らかい。うまふかふか。これをね、うん、ちょっと穴掘って、パカッと出る。こう出た出た出た。おっと、ドン。あ、で優しく、うん、っていう感じ。ど真ん中ぐらい。贅沢やな。なあ。これ一個のためにこんなに。あんまかけすぎたらあかんかもね。もうちょっとあれか、穴深すぎたかな。うん。ちょっと待ってよ。これぐらい。こんなもんにしようか。うん。はい。はいはいはい。じゃあもう一袋もやっていきましょうか。うん、でこれ最後水かけるもんな、うん、はい、じゃあ入れていきます。せよいしょ。で、土の高さはプランターの
縁から5センチ下げて水がたっぷり入る空間を、あ、ちょっと待って、そこにあの石引かなあかんみたい。え石？そんなんないよ。石ってなんか買ってなかったっけ？あんな足りひんやろ。ちょびっとしかなかったんじゃん。どうするどうする。まあ敷けるだけ敷こっか。ここにちょっと入れていこっか。めんどくさい。二度出まーもうこれぐらいで引いてるんじゃん、半分寄せて。そうしようか、うん、でもな、うん、これがもうそれになってるんじゃない？やれるかってなあ、どう思う？これをこれね、なんか石引けって書いとったんですけど、これでもちょっと土浮いてるからええような気するんですけど、どう思います？なしでいく？ 2,3 センチ石入れてって書いておくけど、うん、2,3 センチ浮いてるじゃん、うん、多分そういうことやろ。浮いてるけど、うん、その網目、水はけ的な網目から、うん、土がこぼれ落ちるのかな、下に。わからん。でもそんな落ちてへんで、今現在、ま、多少はそれは落ちとうけど、どうや、1個入れる1個入れない？どうする？引くだけ引く？まああるし、うん、これでいいってことかな。うん、鉢底石やろ、うん、足りひんけどな、これ多分、うん、うわ、ごつ、これなんかカスが、毒ガスみたいな。多分なくてもいけそうな気がするけど、うん、こういう説明です。この土はトマト用として簡単に栽培ができるよう開発された土です。土の表面が乾いたら、うん、鉢底からたっぷり水が出るくらい、かなり上げ、上げる、そこちゃな、うん、で、芽かき寄せなあかんやとったね、うん、丸みが実つきを良くするには花が咲いたら軽く花を揺らして花粉が、あ、なんか受粉させてあげてくださいって言うとったな、うん、でこれ寄せなあかんね。これちょっと今日ないんで、また今度買ってきますけど、 4,5,10 日、うん、いいやね。そこお座りしたらあかんで汚い。俺がお座りせえ言うて。そうそうそう、そこそこ、うんうんうん、そこって、そこって。これで行きましょうか。はい、こんな感じでこれから育っていってくれたらいいな。うん、いっぱいトマト実がなったら、買わんで済むようになったらいいな。本当はうちこういうのがあるんでね、こういうところでなんかやったらいいんかなとは思うんですけども。よっしゃー、まるちゃんできたよ。